久しぶりにこのリップ塗ったらめっちゃメイクしてる人みたいになった。ゆういちろうさんありがとう。コロナイン H 何個みたいな箱、嘘、皆さん私ってどれぐらいの髪の長さが似合うと思いますか？はい、自分のベストがわからんくなった。ちょっと伸ばし、もうちょっと伸ばしてもいいのかみたいな。後ろ髪かな。本当はこんぐらいにしたいんだけどね。ショーツカッツ。おだいりはショートが好き。そうなの？おだいりなさんはショートが好きってこと？行きたい。こんぐらいまで。でんでんでんデラックスさんありがとう。おだいりさんと揃えるのもあり。結局どれぐらいがいいって思われたのかわからん。皆さんに髪の長さでダンスの見え方が変わってきそう。はよ、来年の通帳買った？買ってないです。ブルーさん、デブニアさんありがとう。うん、12時以降も出ますよ。あとはウィンクすることができます。ありがとうございます。おはよう。ポニテね。髪のなびき方は大切ですよね。夢に出てきた。マジわりと今本当？でもなんかマネージャーさんに見せたら、あれ？意外と長いんですねって言われた。意外と長いらしい。私お会いしてなかったからあれなのかな。長く見えるというか伸びたし、伸びたのもあるけど長く感じるのかな。デブニアさん、ユイチロウさんありがとう。大好きな人の MV の時はちょっと短い、短、ずっと短いねですねって言われた。髪の毛の下
キョンシーさん、ユキさん、ありがとう。おすすめしてくれたクレープ食べた。どうでした？髪って月1センチペースで、月1センチペースで、月1センチ、なくなった。めちゃめちゃ美味しかった。おー、よかったです。ありがとうございます。目がトロンボーンうち史上一番短い髪だったのっていつ？でも去年の、大好きな人あたりですわね。森太郎さん、ありがとう。あの時結構短いよね。大地さん、ありがとう。そんなに自分のね、あ、ここ今ベストヘアポジションだなみたいな思ったことなくて、思うこともなくて、DD マスさん、ありがとう。そうなんですよ。でもまあ、そんな、なんか、私はもうなんか越しちゃった。その前髪じゃないや、髪の毛切りたい気を、本当にショートにして、ショートというかボブにして、なんか大阪の古着っぽい、大阪の古着っぽいってよく分からんけど、なんかビッグシルエットみたいなしたりとかしたいって思ってたけど、諦めましたね。そりゃ、そりゃ無理な話だって感じでした。ショートはもうダメかもしれん。いくら待っても無理かも。もう逃れられんかもしれん。ゆうくんさん、ありがとう。もしあの時許可出たら切ってた。わかんないんですよね。切ってた？どうだろう。ね、だって私もさ、ショートにしたことないからさ、ドキドキもあるわけでさ、おはよう。そうなんですよ。だから自分のブレストはどこなんだろう。やりたい、ここら辺まで切りたい。
つもここから Every day。 女優感が出るかもね、ショート。本当？前髪はパッツンと分けるのどっちが好きでした？いいな、女優感、女優感欲しいな。ちょっとかっこいいやん、女優感って。俳優感ね、もうして密着なこと。古い。パッツン派、分けてる方が好き。パッツン派、どっちもいいから選びきれない。まあ確かにどっちにもどっちの良さがあるんですよ。わかる。お腹すいたな。ちょっとなんか今日はね、ちゃんとなんて言ったらいいの、デトックスデーじゃないけど、なんかちゃんとした日に しようって思って。そう、サラダ食べなきゃ。サラダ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 って思いながら今日行きたいと思います。それでは壇上を読みます。13位、天然ガラスさん。12位ヒョウさん。11位ウルフさん。10位ソリオさん。9位エムケンさん。8位ゾニゾニさん。7位ダダダダムダさん。6位プルーさん。5位ダイチさん。4位アモズさん。3位モムルンさん。2位キョンシーさん。そして1位はドルルルルンジャン、坪井祐介さんでした。ありがとうございます。そして今日のラッキーナンバー22位はルルルルルルルンチちゃん、ゆきさん。 Thank you。 変わりましたよね。13位ソリオさん。12位私はひなバンドを見るために生まれてきたはずさん。11位 M ケンさん。10位ゾニゾニさん。9位なっちゃんさん。8位ダダダダムドさん。7位ブルーさん。6位ダイチさん。5位アモズさん。4位ギルスさん。3位モモルンさん。2位キョンシーさん。そして1位はトゥルルルンチジョン、坪井祐介さんでした。ありがとうございます。変わっちゃったね。そんな肉まん毎日食べてるわけやないから。でも広島にごまあんまんないんですけど、東京至る所にごまあんまんあるから羨ましい。ごまあんまん堪能して帰りたいと思います。まあまだまだこれから本番だけどね。それでは今日も一日お仕事、学校、勉強、部活、バイト頑張っていきましょう。今日も一日ファイトラブ。せーの、エリエリオー。ありがとうございます。またねー。